福岡県は昨日新たに県内で151人の新型コロナウイルス感染を確認したと発表しました。新規感染者が100人を超えるのは7日連続で、県は感染症対策を呼びかけています。福岡県内の昨日の新規感染者151人の内訳は、福岡市が72人と半数近くを占めていて、基礎疾患がある70代男性1人の死亡も確認されています。福岡市東区のテリハ小留守家庭子ども会では、昨日までに児童3人とスタッフ3人の陽性が確認されていて、市は新たなクラスターに認定しました。テリハ小留守家庭子ども会は今日まで休会で、児童など130人に PCR 検査を実施したということです。一方、佐賀県では昨日これまでで最も多い1日に38人の新規感染が確認されています。